くしゃみの速さは時速○○km。人間の風速がやばい。くしゃみのスピード、なんと時速160kmにもなるんです。肺から一気に空気を押し出すため、高速の風が生まれ、ウイルスも一緒に飛び出します。新幹線並みのスピードで飛ぶくしゃみのしぶきは、2から3メートル先まで届くことも。マスクってやっぱり大事。あなたは飛び散る派？耐える派？ぜひコメントで教えて。